أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين 約束されたメシは数えきれないほどその出現の必要性を述べています。そしてこの時代に現れる改革者の必要性、そしてまたアッラーによって彼が使わされたことを証明しています。そしてまさにこの時代の必要に応じてそれは一致しており、アッラーの習わしと聖なる預言者の予言に基づいているということです。約束されたメシはこう述べています。私が挙げた論拠の整合性を証明するために述べたいのは、この時代が暗黒に満ち、人々が暴虐、不信、偶像崇拝に深く沈んでいるのを見て、そして信仰、誠実さ、そして畏敬の衰えを目の当たりにし、主が私を使わしたのです。再びこの世に知的、行動的、そして道徳的、信仰的な真実を確立するためであり、そしてそれらの猛攻撃からイスラム教を守るために、この神聖な庭園に害を加えようとすることを企む人から、つまりそれは哲学、自然主義、そして悪臭、多神教、無神論を装っています。真理を求める人々よ。熟考し観察しなさい。これはまさに天からイスラム教への援助が必要とされていた時ではないのか。あなたはまだ過去13世紀にわたってイスラム教を襲った悲劇のすべてを知らないのですか。そして誤った導きの前によって私たちが追わなければならなかった耐え難い障害はどうですか。イスラムを包囲しているすべての災難をあなた方はまだ知らないのですか。どれだけの人がイスラム教を去って、そしてキリスト教に加わり、そしてまた無神論者や自然主義になったのか。そして多神教と悪臭がどの程度まで神の唯一性とsunなにとって変わってしまったのかあなたは知らないのですか。また、イスラム教に反対する書物がどれほど書かれているのか。そしてその程度を世界中で出版されている。それゆえ熟考して言ってみてください。本世紀中に神から使わされる必要があったのだろうか。誰がこのような外部からの攻撃から守るのだろうか。必要があったのなら神の恩恵を故意に拒んではいけません。そしてその人から目を背けてもなりません。その人の出現は今世紀の必要性と合致し、その先頭に立ちましたのです。聖なる預言者が当初から預言していたことであります。そして、このように使わされた人物の真実性を図ることの是非に関連して、約束されたメシはこう述べています。ある個人が真実であると信じること、そして彼の出現が神の聖典に明確に記されている必要はないのです。
この条件が不可欠であるならば、どの預言者も預言者であることは証明すらできないのです。真実は何かと言いますと、誰かが預言者であると主張するとき、時の必要性が第一に考慮されます。他の預言たちによって預言された時に使わされたどうかも考慮されます。そしてそれに続いて神が彼を助けなかどうかも、そして敵対者が提起した批判も確認しなければなりません。それが十分かつ適切に答えられているかどうかということです。これらの条件がすべて満たされたとき、その人物は真実であると信じられる。でなければそうではありません。今この時、イスラム内の分裂を取り除くため、阻止するために、外部からの攻撃からイスラムを守るために、そして今、この失われた精神性、心身性を世界に再確立するために、天からの改革者が求められているのです。その改革者は人々にもう一度確信を与えた後、信仰の根に水を与え、こうして彼らを悪徳と罪から解放し、経験と美徳へと導くのです。それゆえ私の出現は、この時代の必要性に合致したものであり、重度の偏見に満ちた人以外は、それを否定できるとは思いません。そして二つ目の条件は何かと言いますと、つまり他の預言者が預言した時期に現れたかどうかを検討することであります。この条件も私が使わされたことによって成就しました。預言者たちが第6000年期の終わりに約束されたメシアが現れると予言していたからです。したがって、単位歴に従って6000年期、つまりハズレット・アダムの時代から数えると、それはとっくに終わりを迎えています。そして太陽暦に従い、それは終わりに近づいています。それも今終わりを迎えたのです。これに加えて聖なる預言者はこうおっしゃいました。宗教を復活させるために、世紀が変わるたびに改革者が現れるということである。そして今世紀も21年が過ぎました。つまり約束されたメシアが記述した時です。そして22年も終わろうとしています。これは改革者が現れたことを示すサインではないのでしょうか。他人がそれを受け入れるかどうか、そして敵対する者たちが約束されたメシアの真実性を受け入れるかどうかは関係ないです。しかし、彼ら自身が悲鳴を上げているのです。それは何かと言いますと、イスラムではマハディ、あるいは改革者が必要などだと。そして誰がイスラムのこの船を安定させるのか。しかし約束されたものはすでに出現しているのです。それは予言と時代の必要に従って、しかし彼らはそれを受け入れる準備ができています。また同様に約束されたメシアは単に主張しただけではなくて、その真実性を裏付けるために数えきれないほどの証拠を提示したのです。ここでその全てに触れることはできないですが、あるところでは彼は次のように述べています。一つの壮大な証拠は何かと言いますと、23年前の今日、ブラヒーネ・アフンディア著書において啓示が記されていることであります。人々がこの運動を破壊しようとし、あらゆる種の陰謀と策略を用いようとするでしょう。しかし、私はこの運動を成長させ、完成させ、それは大きな軍となるでしょう。その優越性は最後の審判の日まで続けでしょう。私はあなたの名を地球の果てまで届け、ありとあらゆる場所から群衆となって人々はやってきて、あらゆる場所から資金的な支援が寄せられるでしょう。そして住まいを広げなさい。なぜならこの準備は天で行われているからである。続けて次のように述べています。この予言がいつの時代になされたか観察せよ。それが今日どのように実現されているのか。これらを神の印である資格を持つ者のみが見ることができるのです。盲目な者は未だにその印が現れていないと言います。しかし、今日ジュマの成長、また、日が経つごとにジュバートの抜き上げ者が数十万人もの単位で増えています。そしてさらに犠牲を払う水準が上がったりするのは彼の真実性の証拠であります。
今日世界において約束されたメシアのメッセージが届いていない国はなく、また清らかな魂を持つ者がイスラムに見下ろされ、それを受け入れなかった国もあります。実際、アッラーが自ら人々を導き、ジョバーテに入信させた事例も多く見られます。敵対者の敵対にもかかわらず、アッラーはジャマート信仰を強くしており、それは日に日により強いものとなっています。今日、アッラーのご加護があるのは、私たちアハマディヤ信徒の信仰を強化するものであると言えましょう。上記に関していくつかの事例を挙げようと思います。ババユー・イスラム・ベイグさんはキルギスタン出身のロシア人であります。彼は次のように述べたんです。私はカシュガル・イスラーク出身であり、私が手紙を書く理由は、イマーム・マハディに忠誠を誓い、ジュマートに入信する。私がアハマディに入信する理由は、イマーム・マハディがイスラムの美徳を最善の形で提示したからであります。イスラムの美をこのような形で提示できるのは、イマーム・マハディしかいないと確信しています。それに続けて、アッラが私を義兄をなす者にし、十箇条の制約に従う人になれることを祈ってくださいと記しました。これは遠く離れた場所にいる方についてでありました。しかしこれは一つの国に限ったことではなく、あらゆる国で上記な事例が見られます。コンゴのマニエマ州にはロディカという場所があります。キリスト教徒のフェルズ・マジク氏は約束されたメシアの到来とカリフ制度の恩恵が記されているパンフレットを受け取りました。それを読んだ後、彼は完全に変容しました。彼はこれこそ私が求めてイスラムでありと言い、アハマディアに入信しました。そして同様にフセイン氏もいますが、彼もアハマディアのパンフレットを読んで、アハマディアに入信しただけではなく、布教活動も行い、そしてその布教活動の結果、5人が新しく入信したという報告がありました。そしてこのように彼らは自分たちが入信するだけでなく、周りにも布教活動をしています。これはすでにアハマディア信徒である私たちも布教に注意を向ける必要があるということを物語っています。そして続いて、タンザニアのシハンガという場所があります。そこではムアンガラガというジャマートもあります。ジャマートが設立された後、アハマディア信徒は木陰で礼拝を行っていました。この間に、あるムハンマド・フグンガという人物がジマートに激しく敵対し始め、そして数人に彼らはイスラム教徒ではなくて、私たちムスリムは迅速にここにモスクを建てる必要があるということを言いふらしました。彼はある、女性からモスクのために資金を提供してくれる保証も得たのです。しかし一方で誠実なアハマディア信徒であるラマダンさんは、モスク建設のために自分の土地を寄付しました。そしてムハンマド・フグンガはその土地がアハマディア信者ではない人に渡るように努力しましたが、彼の意思はモスクの建設が始まってから完成するまで確固たるものになったのです。この間にアハマディア信徒の布教活動はこの敵対者の家庭にも及び、彼が反対しているにもかかわらず、アハマディアのメッセージは彼の家に届き、そしてアッラーは彼の妻と息子にアハマディアを受け入れる力を与えたのです。そして結果として彼は反対、運動で孤立することになったのです。もし仮に理解力があったならば、彼みたいな人は多くいるでしょう。彼は自分の反対にも敵対行動にもかかわらず、これが十分な印であると認識したのでしょう。アッラーが彼の妻と息子の心に真のイスラムの熱意を入れました。そして彼は何もすることができなかった。この信仰と変をもたらす力
を人が生み出すことはできるのでしょうか。それはありえないことです。これはアッラーの特別な恩恵によるものであります。そして、また信仰を強め、アッラーの支えを得たもう一つの例があります。アッラー、全く異なる地域、南アメリカのアルゼンチンであります。アフリカであったり、ロシアであったり、今回はアメリカです。そこにいたマリラ夫人という女性がイスラムを受け入れたが、イスラム教徒の振る舞いのため、立ち振る舞いからイスラムから遠く離れてしまったのです。彼はアハマディア信徒ではありませんでした。イスラム教を受け入れただけで。アハマディア教会が彼女に紹介されたとき、彼女はアハマディア教会のミッションハウスにやってきたアラビア語とイスラムのクラスに参加していました。数ヶ月後、彼女は忠誠を誓い、教会のメンバーとなり、彼女は忠誠を誓いした後、教会の教えとその行動に相関関係があることが分かり、兄弟愛の真の雰囲気を感じ、心が安らいだと言っています。たとえ新規改宗者であっても、誰にでも奉仕の機会が与えられる差別や分断は一切ないと言います。非イスラム教徒である彼女の娘は、高校として機能しているスンニ派のイスラムセンターで学っています。アラブ人はこれにお金を使い、彼女はそこで勉強しています。彼女の母親がアハマディア教会に入信したことをした学校側は彼女に圧力をかけ、教会に対するプロパガンダを流し始めました。娘が学校のプロジェクトの一環として自分の意思で教会のミッションハウスの特別な装飾品を用意したことが学校に知られると、学校の管理職は必要に失望し、もしあなたが教会を支援するなら、学校で苦労することがないと言いました。ですからあなたの母親はその教会から離れなさいと言い、それを知った母親は即座にたむらいもなく彼女の娘をイスラムのこの学校から転校させ、そして今私も娘も宗教を理由に誰にも迷惑がかけられることはないと安心していますと述べています。私が教会を受け入れたのはそれが真理だと分かったからであります。ですからたとえ嫌われようとも他の人の前でも喜んで堂々と誇りを持ってそれを宣言します。これがこの人たちの中に信仰の水準なのです。また旧ソ連のブハラ地方にスルタヌ氏という敬虔なアハマディア信徒がある。彼はウズベキスタンでブハラ地方出身で、今はロシアで働いています。私は家族の中で唯一のアハマディア信徒であり、私は一貫して妻と子供たちにアハマディアの教えを伝え続けています。私は妻と子供たちがアハマディア信徒になることを切望していますし、どうか神様が彼らにアハマディアの光で啓発してくださることを心から祈っています。ある日夢の中で約束されたメシアが私のところに訪れ、私の心臓の上に頭を置いて、イフラース章の説を唱え続けています。そして私の心を慰めてくるのを見ました。同じように私は夢の中で妻と息子と一緒に天国にいるのを見て、そこでは預言者モーセと預言者イエスも見ました。この夢から受けた安らぎは天国とアハマディアのことであり、その教えは天国ようなものであると。そしてアッラーは私の妻と息子もお恵みによってこの天国に連れてくださるということを確信しました。あの夢からわずか数日後、アッラが私の19歳の息子ディアール・バイクタ・スナットの心をアハマディアに向けて開かれ、彼は忠誠の誓いを立てました。それは私にとって計り知れない幸福の日であり、これは言葉に言い表すことができません。どうかアッラーが同じように私の妻の心を開き、えアハマディを受け入れてくれるように。これが人々の情熱なのです。イギリスで新たに改宗された人がいます。彼女は次のように話しています。私は厳格なスンニ派の家庭で育ちました。
私たちはスンニ派こそが真のイスラムだと教わりました。ある日、ジリンガムにある大学の近くのナセルモスクからアザーンが聞こえてきました。そのことが大変嬉しく帰宅して父に大学の近くに美しいモスクがであることを話すと、父はこのモスクを調べ、アハマディアのモスクであることを知りました。父は非常に厳しく私に、これはカディアニ派のモスクである、であり、最後の預言者を信じていないという、これは完全に虚偽の主張であります。彼らは自分自身の預言者を作り出したなどと言いました。そして彼らのモスクには近づくなと。最初の頃は父の言うことを従っていましたが、私の心は納得していませんでした。私はアハマディをもっと詳しく知る必要があると感じました。一方で、決して家族に感づかれてはいけないとも思っていました。それは彼らが私を、えー捕まえ、怒ることを恐れてやからです。私はまた大学で何人かのアハマディア信徒とも知り合いました。そして私は彼らと徹底的にアハマディアについて話し合いをしていました。はじめ私は彼らに対してスンニ派こそが真のイスラム教徒であることを示そうとしました。しかしこのような話し合いを通じて私のアハマディアを知りたいという欲求はますます高まっていきました。私はアハマディア教会のウェブサイトを見つけ、そのサイトで私はたくさんのビデオや文献を読みました。私は以前からイスラム教に対していくつかの疑問を抱いていましたが、その疑問に満足のいく答えを得ることができないでいました。しかし私がアフマディア教会の文献を参照すると、私は、自身の疑問に対する答えを見つけられるようになりました。ですから、アハマディアの若い信徒たちも他人に影響されるのではなくて、正しい姿勢で答えを得ようとすると、答えを得ることができることに注目すべきです。時々若者が感化されてしまうこともありました。続けて彼女は、私は神に何らかの印を示すようにと祈り始めました。これも導きを得て正しい道を見つけるための効果的な方法であり、それはたとえ古くからのアハマディア信徒であろうが、新参者であろうが、私たちは神に信仰がより強化ものになるように祈り続けるべきです。そして私たちに印を示し、常に導きを与え続けるように祈るべきでもあります。その間、彼女は続けます。夢を見ました。ある夢で私は海岸に立っており、そして対岸には4代目カリフがある建物に入っていくのを見ました。川を渡って対岸に行きたいのですが、川の流れが強くて行きません。すると4代目カリフは、神は自身のしもべを決して見捨てたりはしないと言い、すると川は消えてなくなり、私は対岸に着くことができないのです。同様に彼女は私は別の夢で祖母を見ました。祖母は私にこう言いました。イスラマバードに行ったら私のことを思い出してくださいと。これらの夢は私にとって明確な印であり、こうして私は、入信する運びとなりました。このようにして、神様は手を取って人をアハマディの方へ連れてきています。そしてこのような心に強固な信仰心を生み出すこと、そしてこれが神の印ではないというのであれば何でありましょうか。そしてまた、アフリカのある村を見てみますと、アラーはどのようにしてこの人の信仰に確信を与え、そしてアハマディを受け入れることができたのかと。ブルキナファソのドリ地方では、タカという地方支部、ジャベル氏というアハマディア信者が畑仕事をしていました。何人かのテロリストが彼を逮捕し、こう言いました。昨日、マハディアバードでアハマディア信者を殺害したように思いも殺すと。そして彼の携帯電話を取り上げてチェックし、教会の宣教師の演説を見つけ、これらのスピーチを聞いた後、彼らはこう言いました。彼らはラジオでアハマディアを説いているため、私たちはこれらの人々を全員探していると。さらに彼らはアハマディア信者に彼の父親について尋ね、彼らは明日私たちはあなたの村に行くと言いました。それを知った彼は家に戻り、父親と家族を連れて通りの支部である、ムハンマダバードに行きました。そして家も持ち物もすべて置いて出て行っていきました。すると翌日、このテロリストたちが村に到着し、村人に家を教えさせ、そこへ向かいました。彼は家中を捜索し、すべての荷物を家の外へ投げ捨て、ここにいるアハマディア信者は誰であっても我々が殺すと言い続けました。
それにもかかわらず、以下はすでにそこを去り、彼はムハンマドバードで、教会の保護下で暮らしています。このように自分たちの命を犠牲することによって、ブルキナファソの殉教者たちは現地のアハマディア信者の信仰を読まえることはなかったのです。事実、彼らの信仰は日に日に強くなっています。このようにその貧しい人々は自分たちが持っていたわずかな手段や食料を手放しました。家を手放し、そして生計の手段さえも手放したのです。しかし、彼は信仰は手放さなかったのです。彼らがアハマディを受け入れてまだ数年しか経っていません。それでも彼らの信仰はどんどん高まっています。このように彼らの信仰心を強めているのはアルラの他にはいません。そして一方では、アハマディアに対する反対にもかかわらず、敵対行動にもかかわらず、人々の信仰が強まっていることが分かり、そしてそしてもう一方では、神がどのようにして人々の心を鼓舞しているのか、多くの例を見ることができます。聖なる預言者を受け入れるように、聖なる預言者、約束されたメシは今こそ真理を探求する時だと言われています。中央アフリカにヤロケと呼ばれる場所がありますが、そこでムアッレンがこう書いている。我々は布教するためにそこへ行きましたが、150人の男女が我々のメッセージを聞いて集まりました。私聖なる預言者の出現の印についてスピーチをし、その後人々は質問しました。そこにいた中央イマームの、サムサ・ウマリ氏はスピーチの許可を求めて、まず次の一節を朗読しました。真理は到来し、偽りは消え去った。偽りは本当に早く消え去ると。そして彼はこう言いました。私たちはあなたがもたらしたメッセージを聞いたこともなければ調べたこともないと。すべての称賛はアッラーにあれ。今日我々の村に真実がもたらされたのだから、聖なる預言者はイマーム・マフディが到着したら直ちに受け入れなければならないと述べています。こうして今日私は40人の仲間と共にアハマディア・ムスリム教会に入信し、そしてアッラーが私たちにこの真理、に堅持することを可能にしてくださいますようにと祈ります。このようにして人々が神様の導きによってアハマディア教会に入信しています。また、マリのクリコロ地方に神様は敵対していた人たちもこのようにして導きを与えるのです。この年、クリコロの支部はラジオで、アナウンスし、ジャルサが開催されることを発表しました。この村は遠隔地であったため、ラジオが聞こえることもあれば聞こえない時もありました。しかし、当時はラジオをよく聞くことができました。その結果、シディーク・ジャラというアハメディア信者ではない人はジャルサに参加することを決めました。そして彼は友人を連れてくる。彼はアハマディアの教えを聞くことを避けるようにとよく提言していました。この人たちは不信者であるから耳を傾けてはいけないと。それにもかかわらず彼ら二人は、ジャルサに参加しました。そして二人とも80キロの道のりを苦労して、ちゃんと道路も舗装されていないので、尋ねながらどうにかして、ジャルサの会場に2日前に到着しました。そして地元の支部長とコミュニティのメンバーたちが彼らを、歓迎しました。そしてジャルサ始まる前からアハマディア教会について紹介されました。そしてジャルサの期間中、彼らはスピーチに耳を傾けたり、タハッジュドを捧げたり、そしてこのコミュニティのメンバーの相互愛や誠実さを目の当たりにし、深い衝撃を受けました。そしてジャルサの最終日にゲストとして自分の経験を、共有するために呼びました。彼は、登壇し、自分がアハマディアに入信することを発表しました。みんなの前で。そして彼はもう一人の友人はこう言いました。私は自分の友人にアハマディア教会に否定的な印象を与えるために同行しましたが、今は私自身もアハマディアを受け入れることになりました。また、コンゴ・ブラゼビルというアフリカの国の一つがあります。そこである高校で、
FA の学位を取得したシリルという若者がいます。彼は村のカトリック宣教師のもとでキリスト教について学び始めました。そして彼は宣教師の訓練を受けた後、教会を通じて大学に進学する予定でした。その間、彼はアハマディア宣教師、現地のアハマディア宣教師と連絡を取り、そして彼に布教を始めました。その宣教師さんは。すると彼は自分自身の宣教師も、アハマディア教会の議論には反乱できていないということを気づきました。その結果、彼はキリスト教の宣教師になる代わりにイスラム教に忠誠を誓い、アハマディア教会の一員となりました。そして現在は、布教を積極的に行っています。そして、あるセネガルのタンバクンダという地方に、宣教師さんがいますが、彼はこう綴っています。そこである布教の計画を立てました。数年前、ある男性が祭司とともにアハマディを受け入れましたが、彼の村の人々はひどく彼らに対して迫害を始め、そして今年村長やイマームとの面会を重ねた後、アハマディアの布教のプログラムが計画されました。村長、イマーム、そして周囲の村の人々も招待され、ムアンリミンも世界の現状とこの時代における約束されたメシアの必要性、そして約束されたメシアの出現と、そしてイスラム教の進歩におけるアハマディア教会の役割について演説を行いました。その後、質疑応答の時間が設けられ、近くの村から来た人々は、隣国のガンビアでアハマディアという名前を聞いたことがありましたが、その信仰については知らなかったと述べています。そして今日この集会でコミュニティの信念について説明を聞いた後、彼らは何の質問もせずにアハマディア教科を受けることを宣言しました。そしてその後、イマームが立ち上がり、アハマディアの真実性を宣言し、それに加えて村長も自身の家族と共にアハマディア教会に入ることを発表しました。そして参加者に、入信者に疑問があるなら今を聞くべきで、参加者に疑問があるなら今聞くべきであるだと言い、その後出席者全員とその家族もアハマディア教会に加わることを宣言しました。このようにして、アッラーは人々を引き寄せるのです。そしてウズベキスタンは旧ソ連の州の中の一つですが、そこにはイスラム教徒のムスリム・アオ・マンスールという方がいます。彼によると、私は以前、イマーム・アブ・ハニファを信仰しました。ある日、友人がアラビア語を学ぶために私をアハマディアの先生の連れのところに連れて行きました。アラビア語を学びながら私は先生にイスラム教についても質問し続け、そして素晴らしい回答をもらっていた中で私は非常に満足していました。心に響く論理的で潔白な真の答えを求めているのであれば、アハムディア教会以外どこにもその答えを見つけることができないと。なぜなら約束されたメシアが私たちにこれらの答えを与え、解明してくださったからです。さらに彼は、これらの答えの真の情報源はどこですかと尋ねると、先生は私たちにアハムディア教会を紹介してくださいました。私の心はすでに満たされていましたが、私は忠誠の誓いをし、教会に参加しました。アッラーが私にこの道をしっかりと歩ませてくれるように祈ってください。と綴っています。アッラーは約束されたメシアの真実性を人々に証明するだけでなく、アハマディアのカラファット制度への援助もどんどん明確にし、夢を通じて人々を導いて信仰を確固たるものにしています。セネガルのタンバクンダ地方のムアルレムさんは布教のために出かけました。そこのムアルレムが布教を始め、教会を紹介すると、あるムハンマド・ディアロという人物がやってきて、あなたはアハムディア教会出身ですかと尋ねました。私がはいと答えると、ディアロ氏は、つい数日前、ある男が夢の中で私のもとへ来て、イスラム教のすべての宗派の中で、アハマディアこそがイスラム教の最も正しい真の代表のであるとい入信しなさいと言われました。そしてその翌日、皆さんが来られたのですから、これは何らかの真実があるに違いないと言いました。
ムアルム氏は携帯で写真を見せました。その中、私の写真も含まれており、彼が私の写真を見ると、この人が夢に出てきた人だと言いました。その人は自分がアハマディア教会のカリフであることも言っていました。この出来事を伝えながら彼の目には涙が溢れ、その場で自分と家族がアハマディアの一員になったことを感情的に宣言したのです。そして彼も、布教活動をしています。またもう一つ夢でアハマディを受け入れる事例が、アハマディを受け入れた事例があります。今後、キンシャサ、これもまた何千マイルも距離のある全く別の国です。そこの、支部の代表であるバセムニール氏は、彼はキリスト教からアハマディアに改宗しました。私はイスラムをテロリストの宗教団体だと認識していました。このコミュニティの宣教師たちがイスラムのメッセージを拾うためにここに来るまでは、しかし、アハマディアの宣教師たちが話すイスラムの実態を私は非常に驚きました。私はキリスト教に批評してあり、これを目にした後、私は、祈り始めました。その際、ある晩、私はある賢者が私のところを訪れて、彼らの元を離れてここにくださいと言いました。アッラーからキリスト教を離れアハマディアに来なさいと言われると解釈し、そのため私は先生を立て、アハマディア教会に入信しました。チャドはアフリカ大国のある国です。ここでも類似する事例があります。アブドゥル・ムーサ氏はアラブ系の部族の出であり、現地の選挙者はこうつっています。何ヶ月か前に、現地のムアレムが彼に会いに行きました。彼はそこにヒューメンティファーストの関連の仕事を出向いていました。このムアレムが2度目に彼のエリアに向かった際、私は彼にイスラムの教えの哲学のアラビア語訳を読むようにと手渡しました。すると、数週間後、アブドゥルラ氏はチャドの首都を訪れ、そしてムアレムさんに連絡を取り、イエスの死に関して質問しました。私は様々な知識人たちにイエスの生死について疑問を投げかけましたが、誰からも満足を答えることはできなかったと言いました。彼はそのムアリムの元で一晩を過ごし、彼は一晩中アハマディアと約束されたメッシャについて質問しながら過ごしました。そして私はアッラーが私に導きを与えるように祈っていると言い、次の日、ファジャルの礼拝の後、彼は少し睡眠をとるとしばらくして突然起き上がり、ムアルミさんにこう言いました。寝ている途中、夢である声を聞きました。彼は私の後を追う。彼の名はアハマドであるという。ムアリムがこの説を彼に伝え、そしてこれがコミュニティの真実の証だというと、アブドゥッラ氏はこう言いました。アッラーは私を導いたと。彼はアラビア語を勉強しており、これがこの説の解釈であったのです。そして彼はアハマディを受け入れたのです。そして南アメリカのマーシャル諸島という国があります。そこの宣教師さんがカレッジで教授をしている、あるカレッジで教論をしているハーマン・ラジャー氏についてこう語ります。この宣教師は聖クラーンのある一節のマーシャル語へと翻訳に関して彼と連絡を取りました。翻訳が完成すると彼の元を訪れて、彼のこの説が聖コランの内容であることを知ったとき、イスラムの馴染みがなかった彼は困惑しました。そして、彼によりますと、宗教的であるいかなる内容をも通訳するのは私に不安を感じます。そして特に聖書と聖クランではその中身に大きな差があるためだと彼は懸念しましたが、結果的にその文を訳してくれました。宣教師さんはこう続きます。数ヶ月後、私は彼からマーシャル語を学び始め、そして彼は私に教授するためにモスクに足を運び始めました。その際、私たちはイスラムについて多くを語り、そして私は彼に聖なる原者の教えを紹介しました。その結果、彼はイスラムの教えに関して深い見識を持つようになり、以前、私はマーシャル諸島の宣教師に約束されたメシアの書籍、
ハマリタリン、我らの教えをマーシャル語に翻訳するように指令を送りました。なぜなら、新しく入った多くのアハムディア信者の道徳的訓練が必要だったからです。私がラジャー氏にこれを相談したところ、彼はこの課題、これに対して快くサポートすることを、受け入れてくれました。そしてしかし、彼は仕事がなく、その仕事が見つかるようにと言いました。アッラーの名のもとで彼は祈り続けると、数週間後、文化省が立ち上げた新たな部署に彼は自分の専攻する分野で就職を申請しており、そこに早い段階で内定をもらうことができます。現在、私は祈りを捧げる際にイエスの名を口にするのではなく、アッラーの名をもって祈りを捧げてきますと言っています。彼はしばらくして彼の仕事の申請が通り、この祈りが受け入れられた証を見て、約束されたメッシャの言葉を吸収していて、ラジャー氏は忠誠の誓いを立て、アハマディア教会に入信しました。そして約束されたメッシャの書籍、我らの教えの翻訳もまた完成しました。このようにしてアッラーは人々の心をイスラム教と約束されたメッシャへと引き寄せるのです。キリスト教徒はキリスト教はかつて世界中にその旗を掲げると主張していましたが、今クリスチャンは聖なる原社の旗のもとに、来ているのです。しかしそれを見ても、いわゆる信仰、私たちが真の信仰者である人たちは目を開かず、彼らの問題は神に委ねるしかありません。アッラーが約束されたメシア、このようにしてアッラーはアハマディア教会を通じてイスラム教のメッセージを世界の隅々まで広めるため、様々な見業をしており、そして神のご意志により今後もそれは広まっていくでしょう。誰も神を止めることはできません。しかし、すべてのアハマディア信者が約束されたメシアの主張をただ受け入れるだけでは十分ではなく、むしろアッラーの真の教えを反映するような善良な変化を自分自身の中に確立しなければならないことを理解する必要があります。それは聖なる預言者の実践を実際に反映したものである。それができてこそ私たちはアッラーの祝福を受けることができます。どうかアッラーがその力を私たちに与えてくださるように。パレスチナ人のたちのために祈り続けてください。どうかアッラーがパレスチナ人を抑圧と不当な行為から救ってくださるように。必要な人道援助が届けられるように数日間の戦争休戦がすると言っていますが、しかしその後はどうなるのでしょうか。援助物資を届け合ったら再び攻撃を開始するのでしょうか。イスラエル政府の意図は危険なようなものであります。つい最近主要な閣僚の一人が、この一時的な休戦後に戦闘をすぐ再開しなければ私は辞任すると言っています。これが彼らの考え方なのです。大国は表向きでは同情をしますが、公正、正義にかなった行動をとっているわけではありません。そしてこの問題に真剣ではありません。彼らはこの状況がその地域だけに、起きていると。しかし、そのことを無意識に信じていますが、一方では彼らのうち良識のある人々は、戦争はその地域だけにとどまらず、むしろ広範囲に拡大すると。そして最終的には自国にも広がることを主張しています。一部のイスラム教徒の政府も声を上げ始め、例としてサウジアラビアの国王はムスリムは一つの声を持って行動すべきだと述べています。したがってこの団結を達成させるためには強力な努力も必要ですし、神がこれが本当に認識したのであれば、アラがこの認識を実際に現実のものにしてくださると思います。ですから、お祈りをたくさんしてください。そして、この金曜礼拝の後、私はいくつかの葬儀の礼拝を行っております。まずは宣教師だったアブドゥル・サレム・アリフ氏のものです。彼は、54歳で亡くなりました。彼は神様の恵みよりワシヤット制度の一員でありました。第2代目カリフの時代、1937年にアハマディを受け入れた母方の曽祖父である
ハッサン・カーン氏を通じて家族にアハマディアがもたらされました。彼の妻も、以前亡くなってしまっています。アッラーは彼らに2人の息子を授け、2人とも聖クラーンをすべて暗記しています。そのうちの1人は宣教師でおり、もう1人もワクフェゼンデギであります。彼の息子である宣教師のハフィズ・アブドゥル・ムニム氏はこう述べています。愛情深い人であり、私たちを愛情を込めて育ててくれたと語っています。彼は子供たちに愛情を持って接していただけではなくて、家族とも良好な関係を維持し、愛情深い関係を築いていました。そして、人々とも愛情深い関係を持っていました。だからこそ、彼が亡くなった時に多くの人が訪れ、彼との関係について語っています。そして、アッラとその死と聖なる預言者、そして約束されたメシア、そしてカリファットに対する愛を心の中でしっかりと育んでくれて、それがもう心から離れることは決してないと言っています。そして実際彼は私たちが子供たちも同じことを言うべきだと述べていました。兄弟は2人ともワクフをしています。もう1人の兄弟もワクフェゼンデギです。彼らによりますと、母が亡くなった時、彼は私たちに忍耐強さを教えくれて、彼自身も非常に忍耐強い人でした。そして宣教師である彼の友人の一人、ラジャ・ムバーリキさんによりますと、クラスメートの彼と、ジャミアや、そして、現場でも多くの時間を過ごしたと言っています。彼は天使のような正確な人物だと言っています。彼は崇拝の基準と経験差においても傑出した人物でありました。私は彼から多くのことを学び、彼は非常に礼儀正しく話し、常に、根拠を持って話していました。そして誰とも争うことを決してありませんでした。人々は彼を一方的に口論したり不当に扱ったりもしましたが、彼は常にそんな人たちとも温かく接し、彼らを恥ずかしめたりすることは決してありませんでした。そしてこれこそがまさに宣教師が持つべき質なのです。そしてどこにいたとしても人々の心によくカラファットの愛を育んでくれたのです。彼が今まで派遣された地域から人々が葬儀に参加して、そして彼を思いながら目に涙を浮かべて、私たちは孤児になったと言いました。彼自身何マイルの距離もよくウォーキングをして行っていました。教会が交通費を支給すると言ったとしても、私は教会の交通費を節約しているのですと言い、そして何マイルも歩行で旅をしていました。どうか神様が彼の地位を高めてくれるように。そしてこのように努力家の宣教師たち、神が教会に与えるように、そして子孫が彼の善行を受け継ぐように。次はモハマド・カセムさんの葬儀です。彼はカナダ在住でした。彼は元ナイブ・ナゼル・ベトル・マール・カラチのあれでありました。彼は亡くなりました。彼はナゼル・モハマド・カーンさんの息子であり、カズィ・ナゼルさんの婿でありました。彼の息子のモハマド・カリド・カーンによりますと、彼はカラファットの4つの時代を目撃しました。そして3代目のカリフの時代、彼は、プライベートセクリのオフィスで働く栄誉も得ました。彼は、軍務経験もあり、つまり軍務経験というのはそのフルカーンフォースに彼は参加していました。聖クラーンを朗読すること、5回の礼拝を捧げること、そしてそのことを自分の子孫たちに教えていました。彼は本当に素晴らしい信仰心を示し、そして子孫にもカラファットと強い結びつけるようにといい、カラファにとっても非常に、重要な人物でありました。どうか神様が彼に許しと自由を与え、子孫が彼の善行を継続するように。そして先日、私たち教会の有名な詩人、アブドゥル・クツイムさんが亡くなりました。インナリラヒウンダラヒラジ
個人のアハマディアが彼の家系にもたらされたのは彼の父を通じてであり、彼は1934年に2代目カリフの時代に忠誠の誓いを立てました。彼は常に布教をして、たくさんの人々をアハマディア信者にしました。そして全身全霊を込めて教会に尽くしていました。彼の妻のブシラ・クリームさんによりますと、3代目カリフに彼は教えられて、私たちには4人の子供がいます。そのうちの1人はラブアのジャミアで教鞭をとっています。スクッドシーさん自身もアハマディア教会30年、財政探偵もある支部のを務めました。そして様々な講師をしました。彼の詩は非常に有名であり、そして詩集も出版しています。彼は約束されたメシアの詩であるヤエイナ・フェイズラーのウルドゥー語とパンジャーブ語の翻訳をしました。そしてたくさんの、ドレスミーンをパンジャーブ語に翻訳しています。彼は一時期教会から彼は感化されてもっとリベラルであるべきだと主張し、1986に自分の村から旅をしてラホールに来ると、職を得るためにです。すると彼は様々な、リベラルな考え方に感化されて、礼拝は捧げますがしなかったりしたり、ジュンマ、金曜説教、礼拝をしたりしなかったり。するとある日、金曜友人の家に招待されて行ったとしても、隣のゲール・アーマディアない人の、説教に行きました。するとそこのアハマディア信者ではない自称聖職者が説教を始めて、説教の半分はシェザンというアハマディア信者が経営する会社のジュースを飲んではいけないというものでした。そしてその他にも彼曰く、彼らはつまりアハマディア信者はそのジュースに土を混入しているので、それは飲むべきではないという。すると彼は礼拝をせずにそこから出て行きました。友人にどうしたのかと聞くと、あなたはモルビーのふざけたことを聞かなかったのですかというと、彼はそういうことをよく言っていますと言い、彼は食事をして友人の家で、そして食事の後彼は外に出ると、するとそのモルビーがそのジュースを飲んでいる姿を発見しました。私はいても立ってもいられず、今あなたはこのジュースは危ないと言っていましたが、するとその自称聖職者は、医者が私にこのシェザーン以外のジュースは飲んではいけないと言いました。これは非常に信用できるジュースであるから。で、あなたはここに土が入っていると言いましたというと、その自称聖職者は、このようなことを大げさになければ、私たちは食べていくことができないと言ったのです。このようにして彼らは、つまりこのようなことをたくさん彼は経験しています。彼はカレファットとよく深くつながっており、そして自分の子孫たちにも彼はその関係を継続させるよう努めました。そして彼は非常に有名な詩人であり、そしてそれが非常に栄誉なことだと思っていました。会にもよく参加して詩を読んだりしてい、そして教会のためにたくさんの詩を読んでいます。どうか神が彼に許しと慈悲を与えるように。そして次はミヤ・ラフィーケ・マド・ゴンデルさんのものです。彼は先日81歳で亡くなりました。インナリラヒナリラ。彼は神様のおかげでワシヤツ制度の一員であり、彼の家系にアハマディアが任されたのはミヤホド・バクシ・ゴンデルサーブによるものです。彼は唯一のアハマディア信者でありました。自分の家族の中で約束されたメシアの時代にダウン、黒死病が広まった時に、彼もその影響が体に出始めました。さっき印の話をしていましたが、彼のこの出来事も印の一つです。彼はベラに治療に行っていますが、そこで彼は約束されたの文献、私の
家の中に入る者は救われるというスローガンを聞いて、彼は家に帰宅し、すぐにカディアンに行くといいカディアンに来ました。そこに着くと、ムバレクモスクに約束されたメシアがおられ何かを書いていました。彼は何かを話そうとしましたが、約束されたメシアが多忙であったため、それは実現することはありませんでしたが、約束されたメシアが休息を取ると、約束されたメシアに自分の紹介をして、私はあなたが黒死病から守れる。つまり、この私の家の中にいる人は守れるということですが、それを聞いて私はあなたに会いに来ましたと言いました。そこで話し合いをし、彼は祝日の誓いを立てました。そしてその後、その黒死病の、からも救われたのです。その症状が良くなかったのです。これが約束されたメシアの真実である証拠の一つだと挙げています。このようにしてミヤルフィ・ゴンデルサーブ自身、そして彼の息子、ラホールで学生たちに捕らえられ、彼らはリンチを受けました。それと彼は家を出て、彼らを救おうとしましたが、腕も折れ、このようにして彼はアハマディア教会のために傷も負うこともあったのです。そしてミヤ・マレク・コッカルサーブがいますが、彼は彼の婿であり、そしてマレク・ウマルさんの最初の妻である、そしてミリ・サクサーブの娘でありました。ですから、ミリ・サクサーブの孫であったのです。彼の子孫には一人の息子と二人の娘がいます。息子と娘はアメリカにおり、そしてもう一人の娘はラブワで医者を務めている人の妻であります。彼の妻によりますと、彼はタハジュッドの礼拝を定期的に探せ、貧者を非常に気遣っていました。どうか神様が彼に慈悲を授けるように、そして子孫たちがその善行を受け継ぐように。そして最後は、アメリカに住んでいたナシーマ・ライクさん夫人のものです。彼はモデルタウン・ラホールで殉教した人の奥方でありました。彼女も亡くなりました。彼女はインドのバーガルプールという場所に生まれました。彼の父、アブドル・ハッサンさんはアハマディア信者ではありませんでした。そして彼女の妻、アムトゥル・バラーサ自身がアハマディア教会に入信したのです。これは当時珍しくありませんでしたが、女性が入信したとしても、夫の中には寛容であり、彼女らの信仰については何も口出しすることはありませんでした。ですから、母親がアハマディア信者になり、そしてアハマディア信者であったから、自分の娘たちをもアハマディアの家庭に嫁がせたのです。彼女の息子であるフメラもアメリカに住んでいますが、彼女は教会とカラファと強く結びつき、自分の人生を宗教のために捧げていました。彼女は真の誠意と情熱を持って、そして人間への愛情を持って捧げていました。彼女は非常に愛着のある人物であり、周りの人、近所の人をよく気遣っていました。または、ナザル・サイバー、彼女の娘ですが、彼女はイギリスに住んでいますが、彼女は非常に誠意であり、カラファットに対しても忠誠でありました。彼女は非常に勇敢な人物であり、言ったことは必ず実践しました。彼女はあらゆる悪臭を嫌い、そして自分たちの子供たちにも一人のアハマディア信者として様々な無駄な行為から足を洗うべきだと言っていました。彼女はワシヤ制度の一員でもあり、子孫には4人の息子と4人の娘がいる。彼はアメリカで医者をしています。どうか神様が彼女に許しと慈悲を与えるように、そして子孫たちالحمد لله نحمده
ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر